皆さんこんにちは。こんにちは。フラットキューブ TV です。このチャンネルでは現役のウェブマーケターである私たちが最新のウェブマーケティング情報についてお伝えするチャンネルとなっております。まだチャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、では今回は Google のアップデートでついに AI の話題になります。今回は Google のレスポンシブ検索広告の自動作成アセットというものをご紹介いたします。直近で Google の方では AI を活用した自動化っていうものが進んでおりまして、それを運用者が使用するかしないかっていうのを適切に判断して運用することが非常に重要になっております。今回の目次なんですけど、まず自動作成アセットとは何かっていうものをご紹介します。で、自動作成アセットの活用のメリット、ちょっと似たもので自動生成アセットというものもあるので、そちらの違いをご紹介したいと思います。で、その次に、自動作成アセットの設定方法と解除方法、実際の自動作成アセットの活用事例、その次に自動作成アセットの注意点、最後に自動作成アセットの今後の適用について、ご説明いたします。TikTok 平日毎日更新中、 QR コードや概要欄からぜひご覧ください。まず自動作成アセットとはそもそも何かというところになります。 Google 広告の検索広告では今メインで配信している広告になるかと思うんですが、そちらの見出し、説明文、ランディングページの情報から AI がアセットを自動で作成するという機能になっております。具体的にどういうものかと言いますと、ユーザーが検索したキーワードに合わせて手動で設定したアセットと自動で作成されたアセットの中から適切な広告文の組み合わせが選ばれるという機能になっております。この機能はキャンペーン単位で設定することが可能なんですが、ただ今英語版のみでベータ版が開始されている状態となってまして、2024年以降に全ての国で利用が可能になる予定となっております。これが使えるようになると、かなりその、広告文を作るっていう作業の時間短縮ができるので、作業効率が上がると言いますか、楽になるのではないかなと思います。そうですね、まさにその通りで、自動作成アセットの活用のメリットとして時間短縮とか、作業効率のアップが期待できるかなと思います。その他に2つほど、メリットありまして、1つが適切な情報源から作成が可能ということです。こちらはすでに設定している見出しだったり説明文、あと LP の情報から AI が自動的にアセットを作成するので、手間をかけずに精度の高いアセットを作成することができます。もう一つがパフォーマンスの向上が期待できるというものです。こちらも AI がデータを元に作成するので、より関連性の高いアセットを作成したり、さらにパフォーマンスの向上が期待できる組み合わせを自動的に作成することが可能です。 Google 広告では広告の有効性という評価があると思うんですが、そちらに関しては自動作成アセットと、手動で設定したアセットの両方を考慮して判定されます。はじめこのアップデートを聞いた時なんですけど、正直その自分の中ではやっぱりあくまでも AI が自動的に作るので、やっぱりその精度としては良くないのかなと思っていたんですけど、実際に設定しているレスポンシブ検索広告の中のアセットからその AI が自動的に情報源として作っていただけるので、それ精度が高いっていうのはかなり魅力的だなと思ってます。そうですね、今ご紹介した自動作成アセットなんですが、似てる名前の機能で自動生成アセットというものがございます。これは何でしょうか？自動生成アセットは広告表示オプションの機能ですよね。はい、そうなんです。自動作成アセットがレスポンシブ検索広告の自動生成に対して、自動生成アセットというものは広告表示オプションの自動生成機能となっております。かなり似てる名称にはなってるんですけど、やってることとしては全然違うものを作ってるっていうことですよね。そうですね、ちょっとややこしいんですが、この画像の広告表示オプションの方でオンになっていれば、こちらは自動生成アセットですので、こちらだけでは自動作成アセットのレスポンシブ検索広告の方は適用されていないという状態になっております。では自動作成アセットの方の設定の方法なんですが、6つのステップで設定することが可能です。まず最初に Google 広告の管理画面の方でキャンペーンのアイコンをクリックして、キャンペーンの階層に行きます。そして、キャンペーンの
プルダウンのメニューをクリックしてキャンペーンをクリックしまして、上部の設定のタブをクリックします。設定のタブを開いたら編集するキャンペーンを選択してください。続いて自動作成アセットのセクションをクリックして展開します。その次にオン書いてある横にあるボタンをクリックして、最後に保存をクリックすると自動作成アセットの方が設定が完了いたします。本当に数分あるだけでこの設定自体はもう終わってしまうものになってるんですね。そうですね、名前の通り自動でアセットを作成してくれるので、特に新しく広告文を考えたり追加したりっていう手間はないので、すごく簡単かなと思います。続いて自動作成アセットの解除方法についてもお伝えいたします。さっきの逆にはなるんですが、まず Google 広告アカウントの左側のメニューで設定をクリックしてキャンペーン設定を選択します。ここからキャンペーンのプルダウンメニューを選択してキャンペーンをクリックします。次に上部の設定のところのタブをクリックして編集するキャンペーンを選択して、そこから自動作成アセットの方をオフにするだけです。基本的にも作るときと逆にもオンのものをオフにするみたいな認識ですか？そうですね。続いて自動作成アセットの活用例についてご紹介いたします。自動作成アセットを有効した場合に広告見出しと説明文が生成されるイメージのご紹介になります。例えばなんですけど、ユーザーが新型スマートフォン7というキーワードで検索した場合、レスポンシブ検索広告の広告見出しと説明文はこのように表示されます。まず既存の手動で設定した見出しと説明文があって、そこに追加で自動で作成された見出しと説明文が出てきます。それらを検索語句に対して適切な組み合わせで表示されるというのが自動作成アセットの特徴になっております。すごいですね。この自動で作られた広告を見ても人が作ってるのか AI が作ってるのか全くわからないものになっているので、本当に精度として高いんだなと思います。そうですね、画像でも手動で作った説明文と AI が作った説明文が並んでると思うんですけど、全然違和感ないですね。違和感ないですね、はい、ただし注意点もございまして、自動作成アセットの注意点についてご紹介します。自動作成アセットはお伝えしている通り関連性も高い広告文ができてパフォーマンスの向上が期待できるんですが、その反面予測していない広告文の表示につながってしまう可能性もございます。AI がデータだったり既存の広告文をもとに自動で判定して広告文を作成するんですが、やはりどうしても意図しないような内容になってしまうということもございます。そのためもし自動作成アセットを使用する場合は、こまめにどういう広告文で配信されているのかというレポートを実際に確認しながら、そのまま自動作成アセットを使うのか使わないのかというのを運用者側で判断する必要がございます。やっぱりその 100% を AI に任せるっていうわけではなくて、どこか人がしっかりと確認するっていうのは、まだまだ必要なところにはなってきます。はい、そうですね。例えば商品名だったり値段の設定だったり、こまめに変えたり商品ごとに異なるっていうものでしたら、ちょっと注意が必要かもしれません。実際に広告で使用されている自動作成アセットを確認する方法がございまして、まず Google の広告管理画面で広告とアセットを選択します。続いて広告をクリックして確認したい広告名の下にあるアセットの詳細を表示をクリックします。でその中で組み合わせっていう欄がありますので、そちらから実際の見出し説明文の組み合わせを確認することができます。これは通常の広告を確認するときも同じように組み合わせを確認すると思いますので、そこで自動作成されたアセットが含まれているかどうかっていうのを見ることができます。最後に自動作成アセットの今後の適用についてご説明いたします。冒頭でもご紹介したんですが、今回の自動作成アセットについては今現在では英語のオープンベータ版でしか提供されておりませんので、年内に他の言語での実装が予定されております。なのでそれまでにしっかりとメリットデメリットを把握した上で活用するかしないかっていうのをしっかりと判断していただければと思います。活用の準備のところはもう今でもできるところになっていますので、レスポンシブ検索広告のアセットというところは数を増やしてですとか、正しい情報に整理していただくところは進めていただければと思います。はい、ということで今回は Google のアップデートの自動作成アセットについてご紹介しました。
どうですか、使ってみたいですか？これはぜひとも使ってみたいとは思っていますね。ですのでその日本版のローンチがかなり楽しみではあります。そうですね、まあ、今回その広告文を作成するというところを AI に任せるという機能になるんですが、まあ、その分しっかりと運用だったり改善っていうところに時間を当てられるので非常にありがたい機能だなと思います。弊社ではこのように Google の運用だけでなく、まあ、他 Yahoo だったり SNS などの広告運用の代行も行っておりますので、ご興味がある方はぜひ気軽にご相談ください。それではこの動画がいいなと思った方はぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。それでは次回の動画もお楽しみに。さよなら。さよなら。